ブ参戦だ。素材集めだ。ダイヤゲットしたぞ。これでダイヤの剣を作っていく。もうこれマイクラだよ。くらえ、これがスティーブの必殺技だ。皆さんどうもコンコンチドイヒーです。今日やるゲームはこちら、打ち込み兄弟。スマッシュブラザーズね。日本語にしなくていいから。なんとスマッシュブラザーズにスティーブ参戦。まさかマイクラのキャラが参加するなんてね。そうしたら使ってマグマダイブするしかないでしょいきなり誰かと戦うのかよ。ガチャ押しでどうにか勝てるでしょいけいけ、ゴリ押しゴリ押し、ゴリラ押しだし。すげえ、マグマも出せるよ。相手をマグマダイブさせたいな。あと少しで落とせたのに残念。残念観念なんでやねん。どやさどやさじゃないよ、逆に落とされそうだよ。プロを落とそうとするなんてなかなかやるじゃないか。ドイヒプロじゃないでしょう、初心者でしょう。攻撃当てるの難しい。むずすぎ。むっちゃん103歳。むっちゃん年取りすぎ。どうしたらいいんだよ、急に爆発した。こっちだって TNT だ。っていうか落ちてってる。戻ってこいスティーブ。あーダメだった。落ちてやられて落ちビチバー。やられるの早すぎだから。やっぱり練習しないとダメみたい。それじゃあトレーニング行ってみよう。マイクラみたいに素材回収することできるのか。そしてトロッコにも乗れちゃうよ。これで敵に体当たりするのかな。っていうかトロッコから降りられなくなっちゃった。助けて。スティーブはこのまま一生閉じ込められましたとさ。めでたしめでたし。何がめでたいんだよ。ようやく外に出れた。よかった。それじゃあボタン確認。 A が攻撃、 B は道具集め、 XY はジャンプね、 LR は投げ技かな。そして右スティックで強そうな攻撃。下にはマグマぶっかける。上にはマグマブロック。これくらい分かればもう勝てるかな。もっといろいろ試してみた方がいいと思うけどね。あとダイヤゲットすることできたよ。これでダイヤの剣も作れちゃうのか。あとエンチャントもつけたいな。エンチャントでノックバックレベル100。レベル100なんてチートすぎるから。あと後ろのゾンビは燃えることできるよ。どうでもいい情報だな。操作方法分かったし、これでリベンジ行ってみよう。あーゴリ押しゴリ押し、ゴリラ押しだし。結局ゴリラ押し出しかよ。しかも自分で TNT 食らってるし。もうトロッコで突撃だ。いけい。普通にガードされちゃってるね。行き過ぎちゃった。戻ってこいってどっち行ってんだよ。しょぼいミスやめてよ。下手すぎだな。自分のプレー笑ってんじゃないよ。またまたトロッコぶつけた。そしてアイテム乗せることできるんだ。じゃあ乗せたまま下に落としたりもできるのかな。じゃあ乗せたまま下に落としたりもできるのかな。それ先生言ったから。操作方法覚えてもこれは難しい。ダメージ食らいまくりでロボロボだよ。ボロボロでしょ、逆になってるから。ぶっ飛ばされて戻っての繰り返しだな。すごい力の差。僕はうまい棒、あっちはカントリーマーム。お菓子で例えなくていいから。まだまだ誰かと戦うのは早すぎたんじゃないの。僕だってやるときやるっていうのを見してやる。ぶっ飛ばされたけども戻ってくるんだってとどめの一撃。ひどいやられっぷりだね。ほんとだよ、見てらんないよ先生。プレイしてんの先生じゃないから部費でしょ。まさかバレるとは。どう見たってバレバレだから。どうにか1回ぐらい敵を吹っ飛ばしたいな。下から不意をついてアタック。そしてそのままさようなら。どこ行ってんだよ。どうしても自分からやられてっちゃうな。笑い事じゃないから。その後もどうしても自ら落ちてっちゃうな。特技自ら落ちること。そんなの特技って言わないから。トロッコはもう使わない方がいいかも。うまく使えばいけるはずだよ。なかなか勝つのは大変。なかなか操作になれないな。トロッコ届かない。もう情けないやられ方だよ。スティーブで一度でいいから勝ってみたい。勝つまでにめちゃくちゃ時間かかりそう。4人対戦ならもうゴリ押しゴリ押しゴリラ押しだし。そんなんじゃ勝てないと思うけどな。こんなに人数いたら自分がどこだかわけわかんなくなるよね。必殺
自分見失い、そんなの必殺って言わないから。思いっきり TNT 爆破食らっちゃったよ。今ダメージめちゃくちゃ食らってるから気をつけて。当たり前だのブラックマ。やられまくって戻ってくるのは上手くなったから余裕のよっちゃん89歳。よっちゃん年寄り。あとこのバトルアイテム出てくるからそれを取った方がいいよ。とか言ってる間にいつの間にかやられてる。今回敵を一番落とした人の勝ちだからまだまだチャンスはあるよ。これはチャンス通り越してパオンだね。なんでパオンになるんだよ。ここから一気に全員倒してやる。だけどなかなか攻撃させてもらえない。一旦敵から離れようと思ってたらジャンプしすぎて下に落ちてる。戻ってこれない。またミスでやられてペヘペロ。ペペロじゃないよ。このままじゃ負けちゃうよ。どうにか一人ぐらいは倒したい。頑張って攻撃当てないと。っていうかキラキラしてる。必殺技使えるよ。くらえ。ゾンビに命中。吹っ飛んでった。そしてそこにはボンボムキャベツマン大爆破。何パン食ってんだよ。必殺技決まって気持ちいい。だけどこっちも必殺技食らいまくり。気持ちいい。気持ちいいじゃないよ。ズタボロじゃないか。そしてゾンビも必殺技を決めてるよ。また爆破ドッキリやってるよ。っていうかなんで僕画面に張り付いてんの。必殺技に気取られてたけどよく見たら敵が出したキャラに思いっきり殴られてる。これで画面張り付きあじゅびじゅばー。めちゃくちゃ落ちてるな。残念だけどこれはもう負け確定かもね。もう残りタイムも少ない。バグが起きてなぜか僕が勝ってることにならないかな。そんな勝ち方嫌でしょう。このまま終わっちゃいました。果たして誰が勝ったのか。勝ったのはもしかして僕。いやゾンビか。っていうかなんでゾンビ明るいとこで大丈夫なんだよ。それは言わないよ約束。まさかの最下位。3回も落ちちゃってたのか。まさかというか当然の最下位だったけどね。次こそどうにか勝ちたいな。今回もたくさん落とした人の勝ちだよ。よーし必死に攻撃当てまくるぞ。だけど全然当てれてない。こいつはもう負け確定。諦めるの早すぎだから。2人に挟まれちゃってるよ。これはまずい。一旦逃げないと。全然攻撃当てれてないよ。だけど最後の一撃さえ決めればいいわけだから。そうだけどそんなうまく決まるかな。全然決まらないな。僕一人だけボロボロだ。コツコツダメージ与えてこう。そうなんだけどそれがむずすぎ。むっちゃん103歳。むっちゃん年取りすぎ。あとアイテム取っていこう。そうか、いいアイテム取って運だけで勝っていこう。運だけで勝つのも嫌だけどね。とりあえず運だけで1人落とせたぞ。ラッキーパンチが当たったね。あとはこのまま落ちなければ勝てるんじゃないのかなとか言ってたらすぐやられちゃったよ。どうにかミーのキャラクター使ってる人倒した方がいいね。わかったよ。って金髪が邪魔だな。金髪ちょっとじっとしといて。じっとはしとかないでしょう。勝ちたいんだから。もう誰狙いとか言ってる場合じゃないな。とりあえずもう頑張るしかないよ。そりゃそうか。がむしゃらにやるしかないね。とりあえず上に一旦避難だ。下に来たらカナドコドッキリ決まったぜ。そして吹っ飛べ吹っ飛べ。自らも吹っ飛ぶ。必殺技が決まらなかった。そしてカナドコドッキリやったぞ。ミーを倒せたぞ。あとは落ちなきゃ勝てるんじゃない。守りに入ってるな。必殺技だって使えるよ。これで勝ち確定。ボンボムキャベツマンドッキリだ。小屋の中が大爆破。なんでパン食ってんだよ。これで勝ったでしょう。この必殺技一撃必殺じゃないみたい。落ちてくれてはないのね。じゃあここから落ちないように気をつけないと。ここで落ちちゃったら勝負わからなくなるね。だけどアイテム来たよ。これで勝負を決めてやる。ってどこ行くんだよ。危ないな。危なく負けるところだった。これでタイムアップ。僕の勝ちだね。まだサドンデスだよ。マジかよ。こうなりゃトロッコだ。決まった。もう二度と使わないと思ってたトロッコで勝てるとは。なんとかスティーブで勝つことできました。やったー。これには嬉しいな。
嬉しいな嬉しすぎてハピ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 ピー。まあスティーブ使いとしては勝つのは楽勝のしょっしょのしょ。ようやくギリギリ勝てただけでしょうが。ダイヤの剣とか作れたら強そうだけど今の僕には無理。練習しないときつそうだね。わざわざ買ったスティーブだし練習して強くなってみようかな。というわけで今日はここまで。よかったら高評価お願いします。それじゃあまたお会いいたしましょう。バイバイバイ。ポンポロピー。チャッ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 チャチャンネル登録よろしく。